こんにちは、ネパールシャイニーです頭ネパールじゃないですか、はい、ちょっとあのネパール料理屋に、ね、ちょっと修行してきましてそこでもらったんだけどあの弟子の証拠だっつってマジですか、師匠からいただきましたんで、まあ今日はねあれですカレーですね。ただ前作ったカレーってどっちかっていうと欧風カレーに似てたじゃないですか。そうですね。今日はねあのネパール人の方に直接お聞きしたマトンカレーのベースです。じゃああれですか、羊。羊なんだけど今日はなぜか馬です。ホースカレーじゃないですか。今日はなぜか馬です。マトンカレー風ホースカレーです。沢井社長ね、そうそう、はい、来てくださって、いつもありがとうございます。で一番肉質が似てるのがこのちょっと油が入ってる刺身のやつだった、はい、これ贅沢に使わせていただいてありがとうございます、はい、あとは野菜なんだけど聞いたらやっぱ人参大事みたいなんで、はい、人参2本と玉ねぎ1個、そしてニンニク少々っていう感じで、はい、野菜はパクチーも使うんですか。パクチーも、パクチーは使わないよこれは違うよ。これなんですか、これは今日デザートだ。今日デザートでこれはトマトジュース使ってっていう感じ、はい、でスパイスが俺もねまずスパイスたちを紹介したいんだよね。俺のスパイスたちはこちら入ってるんだけど、あ、これスパイスボックスなんですか。そうそうそう、はい、まずはこのカルダモン。カルダモン、じゃあコリアンダー。コリアンダー、これがまあ六角八角か。八角ね、はい、これはターメリック、ウコンね。あ、これがターメリックなんですね。そうそうそう、クローブ、これがね入ると欧風っぽくなるんだね多分俺の勘だと。でこれがウーシャンスパイス。ウーシャンってなんですか。これはね辻社長がおすすめしてくださった麻婆豆腐に入れるような感じです。でこれがクミン。クミン、うん、チリパウダーね、はい、辛さ出すための補助的なやつに過ぎないんですけど、はい、こっちがその選手たち。で今日のファーストコールが仕上がってるやつ、うん、これ、はい、クミン、クミちゃん、これが多分今日ねセンターを仕切る。マジっすか。選手、この前のクラシックフィジークでいうところの孝太郎さんってことですか。孝太郎さんですね、はい、でこちらが脇を固める、はい、まあ、2位の選手です。2位、3位ぐらいに呼ばれるんじゃないかな、はい、でこれがちょっとね仕上がり甘いんだけど少しだけこの3位に入ってますから、はい、サードコール、ホール唐辛子、チリパウダー、そしてこちらコショウ。辛い系のやつだ。そうで、こいつは今日予算落ちたからもし仕上がってもらったら予算落ちたからでこれをね使って本当に再現できるんで。そうっすか。聞いてるから俺直接お店行って食べて聞いたんすか。聞きました。マジっすか、うん、はい、本当に快くね教えてくださって今日これやるから YouTube 見てくれと、はい、そうなんすか。この帽子もらってるからでまずね先ほど言ったようにクミンね、これがね結局ベースのスパイスになるんです今日の。だから結構サラサラサラぐらい、サラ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 ぐらいのサラコナーで、サラコナーで核爆発しちゃいましたねこのコリアンダーシードね、これまあ少しパラパラパーぐらい、パラパラパーぐらいパラパラパーぐらいですかね。パラパラパーです、はいはい、これをね入れすぎるなってことなんですよ。スプーンの先っちょでちょびっと。マジっすか。つつぐぐらい。え、こんなもんすか。こんなもん、これ以上入れるともう台無し、はい、ええー。ほんと失敗する。そんでちょっとここはね自分今日挑戦なんだけど、はい、ちょっとチリパウダー入れたんだけどさあんまり辛くなんないんだよこれ。色つけるためのこれ着色料みたいなもんだからこれそんなことないでしょうけどね、ちょっと役割あるでしょうけど。なんでも着色料みたいなこれ全然辛くないからそこで俺考えたのが、はい、こいつを、ね、砕いちゃうってことで。辛くないとね、なんかネパール料理っぽくないんだよ、はい、俺のイメージだと。あ、そうですね。これ匂いすごいな、これターメリックでしょ。ターメリックです。ネパール人の匂いしますもん辻社長が、はい、胡椒をね、ホールのまま入れるといいよって。あ、ホールのままね。そんで最後に、グイズニあの、これは、はい、教わってないです。これ、もしネパールの方が教えたなんて言ったらもう捕まっちゃうんで殺されちゃいます。殺されちゃうんでこれはもう俺の勝手な判断です。あ、そうですね、そうですね。二つ理由があって、はい、一つは風増ししないとこれが回らないってことですね。で、もう一つはね、コクが出るんですね、カシューナッツね、はい、炒めるんですけどこれをまずね、砕くところが始まりますから、はい、ハムナッツをねハムナプタラ状態。ハムナプタラ状態です。失われた砂漠の都ですね、これ。だろ？はい。届け取って。うわ、すっごい。すごいな。匂いすごい。乾燥してるとやね、これ水分含んでるんだ、まだ。これを完全に砂漠化するたびに、いります。はい。なかなかネパール料理屋の厨房って覗けないじゃないですか。はい。結構ね、シンプル。ガスコンロとタンドールぐらい、ほんとに。タンドールって何焼くやつ？そう。今度ここにタンドール作るから、俺。下に。その前にやることいっぱいありませんか？ガスやばいじゃないですか。おーおーおーおお、危ねえ危ねえ。今日は調子悪いな。なんか調子いい人悪い気あるんだよな。マジっすか。ちょっと暑いからね。これをまずね、これ重要な作業になりますから水分を飛ばしてあげる。そうじゃないと香りがね後々立たなくなっちゃうんで。それはネパールの方が、ね、口酸っぱくおっしゃってますし。来ました。ハムナプトル見たことあるかお前。やっぱハムナプトルなんですね。やっぱりそれはみんな見るみたいな。みんな。まあ、こういう時あるんだよね、まだ全然問題ないんで、うちはうちはもうこういうのがあるから、全然問題ないんで。なんすか、うんって。なんのうんすか。射程しないどうすんすか。いや、
森末さんに連絡するっしょ。火担当してないですよ。担当してない。水道っすよ。水道か。水道っすよ。水こんなにあるからさ、一人ぐらい森末さんに。ゆうべ、はい、便利だね、ガスコンロ。今日はここで寝ますね、はい、これね、はい。そしたらね、すぐですよ、もう。結局、ネパール系のカレーっていうのは、野菜は跡形もないです。吸ってます。だから、シャイニードレッシング昔作ったじゃないですか。あの状態なの。なんかもうドレッシングみたいになってるから、はい、ネパール人の方にね、どうやって作ったんですかって聞いたら、人参連呼してたから。マジですか？俺、スパイスのこと聞いてんのに、人参って言った最初。じゃあ、それだけ重要ってことですね。重要だから、2本入れちゃう、今日。こちら、玉ねぎ、ね。これもう1個です、今日。玉ねぎって言ってなかったですか？玉ねぎはね、ちょっとちっちゃい頃に言ってた。玉ねぎって、うん、玉ねぎちょっと言ってたから、まあ1個かな。2個使いたいんだけどね。そこはまあ1個で。そうですね、ちょっと言う通りに1回やってみた方がいいですね。すごいよ、俺本当に。聞いたその日にもう1回作って、今日2食カレーだったから、その日。うまくいきました？あのね、これびっくりすると思うんだけどね、はい、スパイス効いただけで、ほぼ同じ味になったね。マジっすか？うん。だからやってんだよ、今日。まあ、たまにできないこともやるじゃないですか。そうそう、まあ、まあ、はい、今日はね、ちゃんと裏取ってるから。裏取ってます。すごいかな。はい、そんなにリラックスいい。こういう状態にしたら、少しだけトマトジュースね、後でもっと入れるんだけど、はい、これで水分出してあげて、これで700ワット、まあ、10分から15分くらいね。これジャム状にします。ジャム状、はい、はい。その間に肉を切る。切っただけでめっちゃうまいですからね。そうなんだ。本当は生で食べるんだけどね。そうですね。贅沢に使わせてもらいます。毎度驚くよね、この肉質。うん、綺麗に刺しが綺麗ですね。やばいやばい、ほら、ちょっと目離した隙に。やばいよ、ほら、ちょっとやりすぎた可能性もあるけど、まあ、まあでも結構これぐらいやった俺は、はい。ここに油投入します。油入れますと。オリーブオイル。オリーブオイル。これはね、油をこのカラカラになったスパイスに今度油を入れることで、香りが一気にあの油の方に移る。これで本当に芋ホテップになるって感じですかね。そうだね、芋ホテップがなくさなんです。インホーテル、インホーテル、インホーテル。これ被ってたでしょ。被ってないですよ。ネパール関係ないです。関係ないか、はい、本当だったらまたです、はい、羊がなぜか今日は馬と。まあ、うち飼ってるからな。あ、たまに鳴く馬すか、これ。たまに鳴く馬だね、今日、はい、やっと食べる時が来たぞと。馬肉の登場です。もう馬肉さ、はい、手で持ってる時に溶けちゃうか、油が。あ、そうですね。うまそうでしょ。うわ、これめっちゃうまそうじゃないですか。多分初じゃないかな、人類で。幕王さんのメニューでどうすかね。いやー、ちょっとカレー屋さんの匂いになっちゃうからね、全てが。そっかそっかそっか。だからうちで作ってデリバリー、真空パックで逆に送り返すってあるからね。真空パックでいただいて、真空パックで送り返す。真空パックで送り返す。いいねー、ブクブクして。いいね、いいねー、あざみくん、いいね。いや、ありがとうございます。これ塩しましょう。いいねー。そしたらもうここまで結構香ばしくなってきたら、先にトマトジュース入れちゃいます。はい、煮詰まりながらっていう形になるので、これ以上火入らないようにして、炒め煮する感じになります。はい、あとは野菜たちを待つっていう感じですね。はい、で、ここまで来たら甘くなってるんで、これこういう感じです。まあ、通常のネパール料理屋だとやっぱ砂糖とか入ってる場合あるんですけど、俺はね、もうね、この人参と玉ねぎの甘さで十分だった。あとはバイタミックスに入れまして、はい、まあ、通常多分するんでしょうけど、同じなんで結局ね。牛乳、これ俺の牛乳、うん、これもね、はい、ネパールの人だったらこれ捕まる。マジっすか。日本人だから許されるんですか。うん、で俺、ね、ハーフだから、日本とネパールの。いや、入ってないですよね、ネパール。ネパールしていきます。ネパール。あんまり大きな声じゃ言えないんだけどさ、はい、これだけでうまいな。これだけでうまい。あんま結構言えないですね、これね。だけど、はい、見てください、よくネパール料理の厨房で見る風景ね、ブクブクしてる。マジっすか。ここに入れちゃうから、贅沢に。洋食みたい。バカ野郎っつって。なんでバカ野郎って。何でしょ、バカ野郎って。炒めに。炒めに。ここでちょっと混ぜましょうか。そで、これ混ぜるとカレーになってきた。そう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 。で、またさっきみたいにブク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 言ってくるから、ブクブツ、ブクブツ、ブクブツ言ってくるまでちょっと。体操選手ですか。ブクブツ。ドイツでね。ドイツ。ドイツのブクブツ。はい、大変なことになるよ、この3つ。ここやばい。殺人事件みたいな。で、放置で。放置です。はい。はい、で、あれからね、ブククツ、ブククツね、ブククツやってね、火緩めながら、火緩めほら、ネパール。うわ、すごい。これ火で入る、これ、ネパール、ネパール、ネパール、これでネパール。これ、穴開いてる。これさ、見たことあるでしょ、この色。ターミネーターが最後飛び込むやつ。違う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 。何につけるやつですね。何につけるタイプのカレーですよ。
あ、だからインドカレーってやつですよね。そうそうそう、見てごらん。すげえ、めっちゃうまそうじゃないですか。これ俺は実現させたわけですよ、修行に行ってこれだよ、まさに馬肉ってだけマトンが馬肉になっちゃったっていうね。そうそうそう、はい、じゃあ完成しましたんで。はい、はい、じゃあ米も炊けたんでね。はい、米を炊けたっていうか、今はいって言っちゃいましたけど、炊けてないですよ、それチンしただけですよ。これは馬肉パワーとカレー粉っていうのはさ、はい、薬味だから。薬味、これはもう明日走るぞ、明日いやこれね、はい、作るたびにうまくなってる。昨日作ったんでしたっけ。昨日作ったけど、もっと今日の方がうまくいった。マジっすか、うん、馬の匂いするでしょ、はい、これすごいね、うまってね。すごいですね。いいですか、うん、はい、じゃあいただきます。いただきます。あ、でしょ、これインド料理のカレーだ。インド料理のカレーなんだね、うんうん、ほんとだ、これ言われたら人参の舌触りというか、うん、それがあれのカレーに似てるでしょ。うん、似てます、似てます。食べる、うん、人参なんだよ。うまっ、うめえな、うめえ、馬肉、うん、うまいね、うん、これ贅沢だね。めっちゃ贅沢だね、うん、インドカレー屋にもあっていいっすね、うん、ホースカレー絶対あった方がいいと思う、うん、これはすごい淡白な、いいお肉で、うん、いつもなんか馬肉使ってる気がする、カレーの時前もやりましたもんね。やったやった、うん、すげえうまいよこれ。でもまだ辛くないっすね。そうだな、うん、何入れてんだあんな辛いんだ。スパイスがね少ないのよ、結局3種類だから。こんなもんなんだよね、ベースが、うん、カレーだよね一応ね。うん、カレー、欧風カレーとさ、ネパール料理のカレーって全然違うよね。うん、これもゾマホンもびっくりっすね。ゾマホンこれかぶってたね、それはこれがねそうっすよ ねゾマホン何なんですか。ゾマホン自分ね2回見たことあるんですよ。マジで、あ、四ツ谷にいつもいるんですよ。3個さんは3個は1回も見たことあるこれだってパクチーの種だよね、確か。コリアンダー、うん、そうなんですか。確かそうですよね。これさ、匂い嗅いでみな。はい、これが入ってるんだよ。あー、パクチーに似てるわ。で、これクミン、クミンちゃん、これ匂いさ、一つ一つ嗅いでこれ食べてみて。うわ、すげえ、すごい強いでしょ。でしょ、食えないと思うじゃんでもこれ食べてみて。すごいパンティーじゃないんだから。誰のパンティー嗅いでんの。パンティー嗅い、パンティー嗅いだらこんなリアクションしないっすよもっと真面目な顔、もっと真面目な顔しようこれ嗅いだ後食べてみてよ、これ全然違うでしょ。うまっす。え馬は強いか。馬になっちゃう。すごいね、馬は調理するとやっぱ違うんだよな。これごま入れてもうまいかもな、反則したくない人は。どういうことですか。あのナッツの代わりに白ごま入れた。そっか、ナッツ入れるんだ、うん、ごま入れてみよう次。こうやってね、日々ね、浮かぶんですよ、食べるたびに。うん、料理人の差がですね。そうそうそう。あ、うまい、うめえわ、ほんと。やっぱりこの脂が多少ある肉、うん、合うよね。いやー、これは食べ応えもなかなかあるね。うん、モーヤン食べた時みたいな満足感。そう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 。やっぱ野菜だ、あとスパイス、うん、いやー、成功。パンケーキとは訳が違う。向き不向きありますか。そう、俺向いてないんだよね、スイーツですか。うん、服部の時から中華料理にはスカウトされたんだけど、この前腕とこの振り方耐えられるかもしれん。今シュートミトクさんからはオファーかかった。まあオファーかかったんだけど、ちょっとね、その時鎧塚さんから来てたんだよね。来てたんですか。チョコレートが来てて、いやいや、向いてないんじゃないですか。ここの前腕だけ、ここだけちょうだい、前腕だけ前腕だけちょうだいって言われてたんだけど、はい、ボディービルの方が諦めきれなかった、その時多分 SB のカレー粉使わねえと思う今後。マジっすか。沼の時以外はあんなにお世話になった SB っすか。やっぱり違うんだよね、 SB に書いてあるものを揃えたんですよ一応。はい、なんないからマジ。これいくらぐらいするんですか、これ。いや、これ全部買って9000円ぐらいだった。結構しますね、うん、だから勉強のためだと思う、うん、だけど、うん、すごい匂いでしょ。すっごいやばいでしょこれこれどんなパンティーがすごいこれほら、女子コース、女子コース女子コースの匂いですよこれあ、これは慣れてるやつですね。でしょ、女子高生でしょこれほら、うんこ漏らしてる。いやいやいや、やめてくださいふざけないスパイスでふざけない。いや、まあ、こうやってね、いろいろ混ぜるとこう、嗅いだ時強烈だけど、はい、いい風に調和取れるんですよ、はい、そこに魅力があります楽しいっすよね、カレー楽しいっすね。俺これマジで、これもっとうまく作れたら、はい、生ビスロシャイニーでやろうと思った。あ、結構すぐできるじゃないですか、うん、ネパール系のカレーはさっと炒めて、さっと絡めて、ブクブクして終わりですから。ブクブツ、ブクブツ、ブクブツ、これもうキーワード、ブクブツこれ、麻婆豆腐作ってる感覚なのよ。バカバカバカっていう。そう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 、はい、で、使ってるのもスパイスじゃん、うん、何も変わらないの。何も変わらないの。豆腐とかないですからね。豆腐とかないの。ひき肉とかね、はい、うん、まあ、やってみ